F サイトだけ入り口がちょっと奥側になんですね。他のソロサイトはもうちょっと手前から入れるみたいです。そしてフリーサイトは今日はほぼ満員ですね。ソロサイトが取れてよかったと思います。
簡単についたな。では行かせてもらいます。でかい。めちゃくちゃ分厚くない？
ちもやる